こんにちは、榎本美沙です。ホタルイカが美味しい時期になったということで、ホタルイカの下処理の方法をご紹介したいと思います。この下処理をですね、さっとしてしまえば、あとはホタルイカの酢味噌和えだったり、パスタだったり、いろんな料理に使えますので、ぜひお試しいただけたら嬉しいです。はい、こちらホタルイカになります。ホタルイカはですね、身がぷっくりとしていてツヤがあるものを選ぶといいです。ホタルイカはですね、まずこの目を取っていきます。キュッと押すと白い部分取れますので、このように取り除きます。そしてくちばしと呼ばれるところ、硬いので取り除きます。このですね、ここの中心にあるので、ここをまたキュッと押すと硬いものが取れると思いますので、こちらを取り除きます。そして最後、軟骨ですね。このエンペラがヒラヒラしているところがある側に軟骨がありますので、ここの付け根のところに少し指を入れて引っ張ると、軟骨がこのように出てきますので、これを取り除きます。こちらでホタルイカの下処理は OK です。